皆さんこんにちは。僕はですね、今 JR 西日本の大阪駅に来ております。今回なんですけども、今からね東京に行きたいと思います。大阪から東京まで東海道新幹線とか飛行機を使って行くのではなくてね、今回もね高速バスですよ。これを使ってね行きたいと思います。日中のね高速バス乗っていくんですけども、今日ねオールしたんですよね。で全然一睡もしてなくて、もう今ね倒れそうなぐらい眠たいんですよね。なので今回なんですけども、昼間のバスってね一体どれぐらい寝れるのかっていうのをねやってみようかなと思います。僕ね何度も昼間のバスね今まで紹介してきたと思うんですけども、大阪東京のね大体いつも起きてるんですよね。っていうのも昼間の高速バスってカーテンが開いてるんで外の景色見れるんでね、結構楽しくてずっと起きてるんですけども、今回ねあえてね昼間のバスで寝るということをねやってみたいと思います。夜行バスと比べてね昼間のバスどっちの方が寝やすいのかっていうのをね、今回撮れたらいいのかなというふうに思います。なので今回ねいつもの大阪東京の高速バスの動画よりかは、まあ、短くなってるんじゃないかな。でいつも以上に面白くない動画だと思うので、まあ、興味ない方はねここで動画閉じてもらって構いません。はい、では行きましょうか。大阪駅ただいまの時間午前9時45分ということでね、通勤ラッシュは終わったんですけども、お出かけラッシュの時間帯かなということで、結構多くの人がごった返しますね。はい、後ろに見えるのがですねグランフロント大阪でございます。梅北のね商業施設になるわけですけども、もう顔死んでるでしょ。めっちゃ眠たいんですよ今。久しぶりにね友達とおろしてたんですけども、もうダメですね。昔は余裕だったんですけども、もう年です、本当に厳しい。で東京着いてからね、今回晩ご飯ね友達とまた東京に住んでることを食べる予定なので、ゆっくり寝てね体力を回復していきたいなというふうに思います。はい、大阪駅立派やね、これめっちゃでかいね近くで見ると。はい、ということで行きましょう。家で寝てね新幹線で行けよって話ですけどね。いや夜行バスちゃうわ、昼間の高速バス今回めっちゃ安くて、昨日買ったんですけども4300円でしたね。で今回3列タイプで行きます。グラン号ですね、グランヒル特急号で、今回は東京に向かいます。今回ねグラン号ということで、まだ JR の高速バスですね。 JR の高速バス大阪駅から乗る場合ねもう駅直結なんで非常に便利です。1階からの出発です。いやどこでも切符使いたいな JR 西日本のね。多分時期的に使えないっぽいんですけども、まあまあまあいいや、去年使ったからねどこでもドア切符。タイムスケジュールが出ております。今回利用するのは10時10分発ですね、グランヒル特急8号でございます。新宿駅東京駅行きですね。これ全く同じ便ね以前紹介してると思うので、まあ、よかったらね概要欄に URL 貼っとくんでそちらをご覧ください。そっちだとね、沿道の景色とかっていうのもいろいろ紹介しております。まあ、今回は寝ていくという感じになります。まあ3列タイプなんで隣もねおそらく人来ないと思うので快適に行けるんじゃないかな。4列タイプっていうのもねこの昼間にも運転されてて、それだと1000円ぐらい安いですね。逆に言うと1000円しか変わんないんで、まあ、それだったらね3列タイプ取った方がいいんじゃないかな。2階建てのスカニア車両が使われております。できればねエアロキング乗りたいんですけどもね、大阪東京ほとんどスカニアです。左に止まってるのはですね JR 四国バスのスカニアの車両でございます。2階建てバスですね。この車両も以前紹介してますよね。夜行バスで大阪から高知まで行った時ねこの車両で行きました。それでは2番停留所にやってきております。10時10分発グランヒル特急8号でございます。この時間帯1時間に1本ね東京方面に昼間の高速バスが運転されています。東名浜松北、東名静岡、東名富士、東名御殿場、東名厚木、東名大和、東名江戸ということでね東名高速のいろんなインターに止まっていきます。右側に止まっているのは西日本 JR バスでいいのかな、人間の森号ということでナルトのねラッピング塗装したバスなんですよね。洲本バスセンターとかそちらの方まで行くみたいです。で僕が乗るね東京行きのスタニア車両まもなく左から見えてきます。はい、やってきました。あ、今回 JR バス関東での運行ですね。いやでかいねやっぱり2階建てなんでね当たり前ですけども、こちらで行きます。で昼間のバスということで一番前ですね、2階の一番前の最前列に座ると全面展望を、ね、楽しむことができます。ナンバープレートは江東区の江東になってるみたいですね。江東ナンバーのカノ60でございます。 JR バス関東の車両です。では今日もこちらにお世話になります。これね2階は3列なんですけども1階はね4列なんですよね。それでは車内に入りました。車内に入るとすぐに階段があります。この階段を上がって2階に進んでいきます。 Wi-Fi もね搭載しております。今回3列タイプということで1プラス1プラス1列ね3列独立タイプの座席です。カーテンもついてるんで本当になんか個室みたいな感じにはなりますね。今回は左側窓側の席を指定しております。一番前の席もね今日は空いてましたね。
ちらフットレストなんですけども、これガチャンと出して、でレッグレストもついてるんですよね。それを一緒に使うと、まあ、リクライニングもしてね、超快適な座席になるといったような感じかな。まあ、これだけでもね、ふくらはぎの部分支えてくれてるんで、まあ十分ありがたいわけなんですけどもね。どっちかというとあれはレッグレストっていう風になるのかな。座席周り見ていきますけども、カーテンね、上から下ろしたんですけども、このカーテンを後で閉めました。カーテンはやっぱ閉めてた方が周りの目っていうのは気にならなくてね、いいと思いますね。やっぱりね、人とね、目線が合うというか、見られてるとね、なんかちょっと嫌じゃないですか、長時間の移動なんでね。このバスに関しては USB ポートっていうのはついてるんですけども、コンセントはありません。リクライニングはね、かなり深く倒すことができます。全開で倒すと結構後ろの人に窮屈感をね、与えてしまうぐらい倒れますね。枕もついててね、非常に快適です。もうこの時点ですでに寝そうでやばかったんですけども、まあ、なんとか頑張って起きてるって感じかな。座席の前後間隔もそれなりに広々としていてね、まあ普通にリクライニングを倒してない状態だとかなり足元は広いですね。では定刻10時10分大阪駅高速バスターミナルを出発です。ここから東京まで向かいます。途中京都深草に停車してお客さんを拾います。京都深草以降ね、降車扱いの停留所に泊まっていくといったような感じですね。今回はですね、東名高速ルートなんですけども、この動画アップされている頃にはもうおそらくね、ダイヤ改正となっていて新東名ルートに変わってるんじゃないかなと思います。また新東名ルートになってからももちろん乗りますからね。ちょっとしばらくお待ちください。ちょっと海外とかに行く関係で、まあ、11月の下旬ぐらいになるかなと思うんですけども、必ず乗ります。大阪の梅北のね、工事現場とかを見つつ進んでいくんですけども、ただいま淀川渡ったところですね。奥に梅田のスカイビルとかってのが見えてますけども、今回は寝るのが一番の目的ですからね、ここでね、就寝しようと思います。ということで寝ます。おやすみなさい。カーテンはね、閉めても問題はありません。今回はですね、お客さんも少なかったということで、車内とても静かでね、本当に物音とかとてもなかったんで、非常に快適に寝ることができましたね。おはようございます。外めちゃめちゃいい天気でね、青空で太陽にね、当たりながら寝ると気持ちいいですよね。クーラーの効いた車内で、気が狂うように寝てましたね。めっちゃ気持ちよかったですね、この起きた瞬間ね、眠たそうな顔してますけども。ということで、まもなくですね、3日便インターでございます。今はね、ここで乗務員交代やってますけども、新東名ルートになると、もうこの3日便の、交代場所っていうのも廃止されるみたいですね。ただいまの時刻午後2時ということで、大阪駅を出発してだいたい4時間ぐらい経っております。4時間寝ると結構すっきりしますよね。 JA の特産センターがねあるんですけども、そこで、西日本 JR バスの方から JR バス関東の乗務員さんに交代でございます。ここでね、乗客は降りることはできません。特に休憩箇所ではないですからね。奥で乗務員さん待機されてますけどもね、だいたい乗務員交代で5分ぐらいこの場所に留まります。この後高速に乗ってすぐですね、浜名湖サービスエリアで2回目の休憩っていうのがあります。まあ、浜名湖サービスエリアはね、浜名湖綺麗に見えたりするんですけども、ちょっと今回はね、降りるのやめておきました。こちら浜名湖サービスエリア出た後ですね、浜名湖が綺麗に見えております。あたりもですね、薄暗くなってきておりますけども、自動放送で目覚めました。浜名湖のサービスエリアを出た後はですね、各停留所、東名高速道路のね、停留所でいろいろ止まっていくので、そのね、自動放送っていうのが流れるんですよね。16時頃ですね、御殿場に来ております。御殿場ジャンクションで東名高速と新東名高速が合流ということになります。このですね、まあ、新東名ルートになるということで、今までよりも所要時間がだいたい30分ぐらいね、短くなるんですよね。まあ、その分ね、あの東名高速道路上の今まであった停留所いくつかはね、廃止されちゃうんですけども、まあ、廃止というかね、この大阪と東京を結ぶグランゴは止まらなくなるんですけども、そこら辺の利用者のことっていうのはあまり考慮されていないのかなというふうに正直思いますよね。ということで16時10分ですね、足柄サービスエリアで3度目の休憩でございます。絶賛工事中ということで、なんか駐車場のエリアを拡大してるんですよね。こちらもなんかずっと工事してますけどもね。ここで最後15分間の休憩っていうのがあります。ちょっとね、最後ですからね、降りてみようと思ってます。
ということで足柄サービスエリアに到着でございます。大阪駅を10時10分に出発してだいたい6時間ぐらいかな経ったけども、だいぶもう爆睡できたんでね、体力はもう回復いたしました。6時間も寝ればね十分ですね。ほぼほぼ寝てましたけども、もうあとはねここから先はずっと起きてね、外の景色ボケーっと見ながらね東京まで行こうかなというふうに思います。はい、絶賛工事中ですね。はい、でやっぱ昼間のバスとしては、まあ、何度か、デロップで出してると思いますけども、自動放送がね結構かかるんですよね。夜行バスに関してはもう大阪とか京都を出るとね、そこから先自動放送っていうのはかからないんですけども、昼間のバスはやっぱ停留所とかが近づくと放送かかるし、こうやって休憩箇所とかについてもね毎回毎回放送してくれるので、それで敏感な人はね起きてしまいますね。僕そういうのでも結構ね敏感に反応しちゃうんで起きてしまうんですよね。うん、あと外からの太陽の光が眩しいとか、まあ、そういったことがありますね。まあ、あの外の、ね、カーテンに関しては、まあ、別に昼間でも閉めたければ閉めることはできるんですけども、まあ、そんな感じかな。はい、なので、まあ、寝ることに関しては夜行バスの方がなんかよく寝れるような気はします。はい、ただまあ昼間のバスの方が夜行バスに比べて空いてる傾向にあるので、まあ、そういった意味ではやっぱり昼間のバスの方が僕は好きですね。そんな風に思います。足柄サービスエリアですね。ふぅ疲れた。はい、こんな感じでちょっとトイレだけ済ませてね、15分しか休憩がないんでさっさと車内戻ろうかなと思います。僕のバスの横にウィラーちゃんがやってきましたね。ピンクのバスでございます。ウィラーエクスプレスもね、あの今度また動画にしたいなと思ってるんですけどもね、高校生の時はよくお世話になりました。皆さんウィラーエクスプレスどうですか？結構有名ですよね、ピンクのバスっていうことでね。あれもビップライナーとかね、本当にアクアバスもねいろいろありますからね。これのリボーン乗りたいんですけども、結構高いんですよね。1万3000とかするんで、それだったらドリームルリエの方がいいわなって感じはしますよ。はい、では車内戻ります。空いてる座席結構あったんでね、ちょっと座席倒してみたんですけども、リクライニング全開で倒すとねこれぐらい倒すことができます。見てもらったら分かる通りね、これフルで倒すと結構後ろの人狭そうですよね。まあでもリクライニングはまあ倒すためにあるわけですから、まあ別にね倒せばいいと思うんですけどね、まあこれぐらいな感じかな。東名大和の手前でね渋滞に巻き込まれました。本日木曜日だったんですけども、木曜日の夕方の上りでこんなに混むんですね。割とねスムーズに進んでたんですけどもね、こっから先はちょっとね渋滞がずっと続いてましたね。まあでも渋滞というのは完全に止まる渋滞ではなくて、まあゆっくりだけども結構ね流れが遅いというかね、そんな感じの渋滞でした。まあ、辺りは薄暗くなっております。こちら、東京料金所でございます。ここから先は首都高速に入ります。この時点で17時33分、定刻は18時45分に東京駅着なんで、まあ、定刻通り到着できるって感じの時間帯ではありましたね。池尻大橋で今回降りる人がいるということで、池尻インターで首都高速は降ります。そこから先はもうずっとね一般道を走ってバスタ新宿、そして東京駅の日本橋口に向かいます。池尻大橋でお客さんを降ろし、すでに一般道を、ね、ただいま走行しております。ただいま山手通り走行しているということで、まあ、結構坂道が続きますね。東京もね意外と坂多いですからね、結構進むと大変なんじゃないかなと思うんですけども、どうでしょうか。まもなくですねバスタ新宿に到着です。向かい側には花正ですね、有名ですけどもね見えております。バスタ新宿 JR 新宿駅に到着です。思ってたよりも人少ないですよね、この時間帯なんですけどもね。大阪駅を出て8時間でバスタ新宿までやってくることができます。まあ、今回の乗車時間のうち大半寝てたんでね、あっという間に感じましたね。やっぱりバスタ新宿で下車する人が結構多かったですね。東京駅まで乗り通す人っていうのは割と少なく感じますね。特に昼の便だとねバスタ新宿で下車する人多いなといつも思います。ただいま皇居の周辺をね走行しております。皇居の外周をねぐるぐる走ってる人もいっぱいいましたけどもね、いやここでランニングとかね一回やってみたいですよね。まあ、一周すると多分バテると思いますけども、まもなくですね東京駅日本橋口に到着です。
ということで、今回の総括なんですけども、今回昼間のバスでね爆睡できるかどうかというふうに、ことで乗ったわけなんですけども、結果的にはね僕は寝れましたけども、夜行バスの方がやっぱり僕は爆睡できるかな、と思いましたけどもね。やっぱり昼間のバスはでもね起きてた方が楽しいですよ。もうせっかくねカーテンも開いてて外の景色見れるんですからね。今後もね昼間のバスどんどん乗っていくと思いますけどもね、その時はもうしっかりとね起きておこうと思います。はい、それがね今回思った結論かな。ということで終着東京駅日本橋口に到着です。スカニア車両もいいんですけどもね、やっぱりエアロキング乗りたいですよね。プレミアムドリーム号っていうのがね走ってるんですけども、それ乗るとエアロキング10等なんですよね。ちょっとまたいつか乗りたいなと思っています。ということで今回ここで下車します。やはり東京駅はすごく立派ですね。何度来てもかっこいいなと思います。ということで今回大阪から東京まで昼間の高速バスグランゴの紹介でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。